それではメンタルマジックをご覧いただきましょう。こちらのケースを使います。3色のビーズがあります。赤、黒、緑。それでは私が後ろを向いている間に、2つお好きなビーズを選んでケースの中に入れたら蓋をして、でさらに輪ゴムで留めていただきたいと思います。残ったビーズはポケットの中にしまってください。ではお願いいたします。はい、ありがとうございます。それではお客様の選択したビーズが何なのか当ててみせたいと思います。しっかり蓋で、止まって、さらに輪ゴムがされているような状態です。音を聞いて当てます。わかりました。お客様がケースの中に入れたビーズは、おそらく赤と緑だと思います。そしてポケットの中のビーズは黒です。させていただけますか。まずポケットの中は黒、そしてケースの中のビーズは赤と緑。